最後。うわ重たい。わあ、行く方に煙が来る。行く方に煙が来ます。煙は男前の方やべっぴんさんの方に向いてくるけど、ほんまみたいな、なんちゃって。暑い。多分な、上から押さえたら柔らかかったもんやもん。いや、できとる。お、ええ匂いじゃわ。ええ匂いじゃ。これ、こっちのきついで、これ。なんぼなんでも。なんぼなんでもこれはきつすぎる。芋入れと。やっぱり男前の方、煙をかけてくるわ。ほい。あ。男前。いやいや、ほんまに。
煙をかけてくるわ。もうちょっとこれじっくりとじっくりとうまいところで。そうや。下を開けるんや。そうそう。下をそう向こう開けとったよ。のばい人って何取ってんねん。ちゃんと開けとったよこれ。いや。これ。わしはこっち来たらこっち煙くんね。いやほんまに。よいしょ。ほんまに不思議なもんだわ。これ、焼きとんちゃうんかいな。まだやな。まだだ。よいしょ。熱い。あー、煙た。煙たいし熱いし。はい、さつまいもです。おお、綺麗に焼けとるわ。うわー、煙た。これが焼き芋だ。これが焚き火での焼き芋だ。お、ほかほかだ。ほんと、ほっかほかの焼き芋。これぞ焼き芋。本当にうまいです。美味しい。ほっかほっかです。こんな感じだろう。焼けてるか。焼けてると思うけど、もうちょっとだけ置いとこう。こっちはもうちょっと。向こう行こうか。よいしょ。こう行こう。
よいしょ。うわ、暑い。もうさつまいも大丈夫やな。お、焼けてる焼けてる。今日はおお最高じゃん。最高じゃ最高じゃ。よいしょ。よっしゃ。よし。
おお、煙たい煙たい。おお、煙ね、これ芋の上に煙が追っかけてきます。うわー、煙た。うわー、煙た。と書いてこっち変わったらまたこっち来るんだよ、煙が。不思議なわ。不思議なわ。よいしょ。まあちょっと芋から遠のいとこう。うわー、もう煙た。うわ、もう行こうほこ行く。親芋や。お？親芋？こういう戻ってくるんだよ。親芋や。親芋焼き。え？小芋焼きます。里芋です。まあ昔から小芋言うとって親芋があったら小芋があるんで里芋です。包みました。よいしょ。よいしょよいしょ。
よいしょ。はい、間もなくいいもんを焼けると思います。